ちの人混み方がぶつかって一人ぼっち果てない草原風がビョンビョンと一人ぼっちどちらの泣きたくなる場所は二つ丸を告げてちょっぴり大人さめちゃめちゃ苦しい壁だって不意になぜかぶち壊す勇気とパワー湧いてくるのはめちゃめちゃ厳しい人たちが不意に見せた優しさの